タガメ、水生昆虫の中で日本最大。ほら食べた。大きな前足、これで獲物を掴んで食べてしまうんです。食べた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 。ほらほらほら、お、取った、取った取った。ハンターですね。加藤チャンネル、加藤ちゃん始めます。手元にいるのは、はーい、タガメの赤ちゃんです。ほら見えるかな。今日はタガメの子供たちの引っ越しをします。タガメ、これはね、標本になっているタガメです。水生昆虫の中で、日本最大の大きさの生き物です。分布は北海道から日本の沖縄石垣島まで、ただ北海道のものは人為的に、ね、持ち込まれたものじゃないかと考えられています。各地で数が減っていて、今絶滅危惧種に指定されています。種の保存法において、特定第2種の希少野生動植物になりました。見つけても捕まえてさ売っちゃおうということをね、しないようにしてください。それをね、保護するという目的、まあ、研究の目的でいくつかね飼育をしています。タガメは水上に卵を産みます。孵化して幼虫が水中に入って成長していきます。5回脱皮して、最終的な成虫になります。これは一例です。だいたい1センチくらい。この一例が脱皮すると一回り大きくなります。2例の大きさはだいたい 1.5 センチくらいですね。さらに3例、これ綺麗でしょ、ね、エメラルドグリーンの色をしているもの、ね、タガメの成長の過程で一番綺麗かもしれませんね。このあと4例になって、5例になって夏までに成虫になります、ね、で、餌を食べて冬にはそうですね、11月ぐらいにはもう冬眠しちゃいます。そうなんです、タガメって、越冬する、冬を越す生き物なんですね。越冬場所は陸地、湿度がある程度あるところ、落ち葉だまりの中で水中でね越冬するものもいます。長いもので3年ぐらいは行きますね、はい、1例2例のうちはまだいいんですけど、3例からもガンガンね仲間を食べ出しますので、それぞれ1匹ずつ飼育してます。タガメはね、100m、200m、時には1キロね、飛ぶこともあります。一つの池で増えてしまうと共食いが起こるので、まあ拡散していくとも言われています。今日はこのタガメたち、入れ物を大きくして、飼育をします。水量が多くないと水質の変化で死んでしまったりするので、水量を、ね、増やします、ね、大きい、ちょっと比較的大きい、ね、入れ物ですね、ここにタガメを全部入れると共食いしちゃうので、こういったカップですね、カップに1匹ずつ入れてそれを沈めておきます。ここに穴を開けておきます。水が出入りすることによって、ね、水質の変化を急激にね起こさせないようにします。汚い水がたまらないように、こんな感じですね、穴を開けていきます。こんな感じ、ここに水を入れます。じゃーっと入れます。カップの中と外で水が出入りする。でここにタガメを入れていきます。赤ちゃん、ね、赤ちゃん、ちょい。でこれ2例ですね。2例も入れましょう。横にいた3例ね。はい。やりました。このままだとタガメ死んでしまいます。何か掴むところがないと、ほらほらずっと泳いでいて呼吸できない、苦しくなりますよね。だから草ね。水草を入れてあげます。これ大金玉ですけどね、パキンと割ると2つずつ、はい、ほら見てください、水生昆虫なんで草にしがみついてお尻出してますよね。お尻、ほらお尻に呼吸があって、そこで、空気を入れ替えて呼吸してます。なのでお尻をね水面に出すことができないと死んでしまいます。
化学物質、農薬、水面を覆う油、そういったものには大変弱いですね。意外とデリケートです。でさらにエアレーションをすると、ね、入れて、ね、ボコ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 酸素を送る感じで、これはまあ水質をね、大きく変えないように、こんな感じで、飼育をします。はい、タガメって、魚食べます、カエル食べます、場合によってはヘビも食べてしまう、骨のある脊椎動物を食べる、そんな昆虫地球上に100万種以上いるとね言われていますが、タガメの仲間ぐらいでしょうね。あげてみましょうか。メダカをあげます。タガメが待ち伏せ型で目の前通ったら捕まえます。お、外した。うまく捕まえられないかな。ほら食べた。さすがハンター。ほら食べた。さすがハンター。大きな前足、これで水中の獲物を掴んで食べてしまうんです。食べてますね。口に興奮ですね。ストロー状にこう細く長くなってますね。それを獲物の体に突き刺して消化液を注入して体を溶かしながらそれを吸い取っていくと。水中の中ではね、とても危険な存在、怖い存在の生き物がタガメです。これこれほら、この大きな前足、あ、もう捕まえた。お、取った取った取った。食べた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 。ほらほらほら、消化液の力はすごいですよね。肉も溶かす、骨まで溶かすね。体の中を溶かしてそれを吸い取っていく、そんな生き物です。はい、また成長していく段階にね紹介しますので楽しみに。